はい、こんにちは、ビッグボーイです。ウルフェンシュタイン・ゼ・オールド・ブラッド、続きやっていきます。さて、東の塔を制圧して、正門前のロック一つ外れて、次にこっちの水路を開けて、こっちの塔も制圧しに行って、正門ロックを解除すると。さあ、船が繋がってないから、泳いでこう。でっかい城だな。 入れるね。よし。壊れそう。マップ更新。あ、ここ入れるね。入ってくださいと言わんばかりの。おお、いるね、なかなか。なんか変、見たことない敵もいるな。ボンベみたいの持ってんな。パイプでやった方が良さそうだな。あっ！へえ！は！へえ！ちょっと待って、なんでやねん。どういうタイミングで開いてんだよ。入れてて、ちょっと待って待って待って。ボンベンシャス。勝て勝て勝て。待って待って待って。待って、出れない出れない。待って、リロード。こいつハンドガン一発じゃ死なないな。硬い。よし。うわ、まだ来てる。うわ、まだ来てる。いてててて。もう一人。よし。やった。なんだこの敵は。ショックハンマー。あと、なんか近未来臭い武器が出てきたな。普通のショットガンかな。グレネード。よし。おらおら。あれ、もしかして鉄塔に登る必要ないのかな。あ、すぐ開いた。これで砦に入れる。砦の中はもっと厳重でしょうね。これは一体誰なんだ。ヘルガって人物は確か女性だっつってたから、今の人ではないよね。あ、敵来てる。ショックハンマー。グレネード、グレネード。散弾銃かこれ。でよ、ボンベンシャス使ってこう。結構痛い。ちょっと待って、グレネード。よし。では、あいつにはダブルアサルトライフル。よし。リロード。
やばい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 、死んだ。全やったかな。はい、全カットです。なんちゅうとこで死んでんだ。さあ、アーマー回収。ボンベンシャスやっぱこれ強いな、なかなか。これスコープ外したりできなかったっけか。あ、パーク。まさか、パークは全部自動で取るんだもんね。ん？あ、取れる？取れてない。いっか。レールガンはいらない。レールガンじゃないや。ミニガン？よし。殴り込み。あ、ミッション終了。大広間チャプター3ウルフェンシュタイン城。あ、ウルフェンシュタイン砦。ウェスリーを探。早々に見られたんですが。降りてきてるし、しかも。なんてこった。ちょっと待てよ。あー、いてててこの野郎。あれは倒したのか。倒してない。ナイフでやるべきだったか、あそこで。あ、近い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 。やったか。あ、やってない。卵をめっちゃ消費する。これはわ、買って。ショックハンマー、待てよ、これだ。待って、体力やばい。どうだ。やった。弾大量に使わせやがって。オーマイガー。ちょっと待って。おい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 、弾あった。オッケー。ミニガン持っていこうか。この下？お、武器めっちゃある。え、ガシャコン。なんか開いたぞ。マップあった。お広間、ウェスリーがいるんだね、やっぱここに。あ、だからウェスリー敵じゃねえや、仲間だ。敵かと思ってた。ウェスリーこんなとこまで連れてこられたか。ほら、敵めっちゃ来るな。なくなった。ショットガン。リロード。まだいる？いるな。よし。
これはもう空っぽ。前作からなんかまた武器が、種類はスナイパーライフル、ショットガン同じ種類であるけど、なんていうの、ユニーク武器になってるというか。どっから撃ってる？いた、向かいにいたな今。アーマーゲット。お、機銃あった。ほら、ほら、ここにもいた。機銃超赤くなってる。これオーバーヒートしなかったっけ。まだいるな。やったかな、警報止まったな。やったね、オッケー。ヘビーマシンガン、ボンベンジャスショックハンマー。もうダクト、ダクト2つ。さあ俺は左を選ぼう。どっちかっていうわけでもないと思うけど、パイプでこじ開け、うん、同じだね。チャレンジアンロック、砦の大広間。パイプか。信号検出2つ。拷問してる？わお、食堂ですな。あいつはヘッドでやれんのかな。上にいればバレないかなこれ。あ、2人いた。え、バレた？めっちゃジャンプしてる音聞こえるけど。あ、バレてはいないかな。え、倒したぞ。なんだこれ、敵いない。そっか、ブラスコビッチは敵には見えなかったか。おお、呼ばれちゃったな。いや、ドンパチで行こう。やるっけない。わ、警報2つだな。グレネード、グレネード、リロード。 SMG とかなかったかこのゲーム。全員やったかもしかして。一つ OK。 司令官かこいつ。もう一個も OK。 OK。 下消えた。食堂っぽいねここは。食堂というか調理場かな。これは人間じゃないよね、決して。決して人間じゃないよね、豚だよね。
木の上を渡り、ジャンプ？そこに行けばいいんだよね。あ、ここから行けるか。こじ開けの。今のマップどうなってんだ。広いな。ウェスリーはどこにいる？ここだ。綺麗な部屋がある。オッケー。独り言か今の。うわ、こういうのなんか高そう。あ、家がだ。ん？骸骨？お気の毒様だ。おった。ん？え？ベスリー？ベスリーじゃないよね、これ。人間の頭蓋骨かこれ。犬かも。この本は？あ、隠し扉だ。あ、シークレットエリア。お、たくさん武器がある。で、金もある。お父の学者のメモ。シークレットエリア全部同じだ。さて、こっちは何でもないね。トイレ？トイレかこれ。ボットントイレか。こっちの部屋は開いてない。犬がいるからパイプで。あっ、いっ、やった。モーションが起こんなかったよ。よし。あ、こっち行けるね。マップゲット。城のアトリウムの地図。広いね。こういうトイレか。カーテンで仕切られたトイレか。ヘルガの日記、シャープ4。もう何もない。よし。信号検出。さあ、できればステルスでいきたいな。お二人様、バンバーンっていきたいな。無理だった。ちくしょう。別のお広間かこれ。あ、リロード。リロード。これ司令官だな。一人司令官 OK。 コツコツ聞こえるな。上だな。あ、硬い硬い硬い。予想以上に硬い。あ、またいつか。
お、またゾーン呼んでる。司令官はどこにいるんだ。グレネード、もう一丁。あ、ここ、リロード。向こうに行かないとどうしようもないな。硬い。リロード。出よう。これをくれ。よし。消えた。司令官はどこじゃ。いた。よし。結局こうなってしまったか。さあこっち。これ割れるな。BGM の鳴り方的になんか早々にバレてそうな気がする。バレてるね。固定砲台がいる。ボンベンシャス。よし。向かいにももう一人。よし。全員かな。金があった。こっちを開ける。そろそろウェスリーいるんじゃないか。いそうだけどな。わあ、またか。ステルスで行きたいな。よし。あれ敵か。しかも硬いやつだな。頭一発で倒せるのかな。あ、こいつもか。今の敵テイクダウンできるのかな。硬かったしな、あいつ。ハンドガン10発以上当たってるもん。20発近く。オーマイガー。ダメだこれ。やった。グレネードがない。司令官はどこだ。司令官はどこだ。いた。いた。よし。ウェイス3がいそうだけどいない。まだいる。先に進んじゃう。星明け。階段があったぞ。ああ、ちょっと待って。あ、ウェスリー。うわ、なんだこの豪華な拷問部屋。おい、
さあウェスリー、起きろ。起きるんだ。おい、ウェスリー。ブラスカビッチ。ああ。ずいぶんまずいことになっちまったな。歯がボロボロになってる。よく耐え抜いたよ。おい。さあ、行くぞ。コツがあるんだ。四つ数える。息を吸う。四つ数える。息を吐く。あ、これ。試してみろ。やつが。うわ。あー。うん、捕まった。生きてるか。うん。ああ、くたばったのかと心配した。四つ数える息を吐くとか吸うってのは。仁王団の冒頭にあったやつだ。肉を無駄にしたくなかったんだ。わかるだろう。行かれたナチス野郎が。ナチス野郎が面白いやつだ。ガキの頃はサブクラスの人気者だったろう。だがおふざけはここまで。俺の親父は。あ、ウェスリー。ルール地方の炭鉱じゃ珍しくもない事故だ。事故が起きた時、親父は水の中に突っ立ってたとおじが教えてくれた。水は電気を通すということだ。そして人間の体も大半は水だ。俺がこのボタンを押すと、その水を伝って電気が流れ、お前がこれまでの人生でも味わったことのないような激痛が体中を駆け巡ることになる。その意味を十分に理解して、そんな痛みを味わいたくないと思うなら、俺の質問に一切の迷いを見せずに答えることだ。村の橋渡し役は誰だ？クロース。クラウスとは誰だ？サンタクロースだ。あ、大事なパイプまで。あー、やめて。茶化しても命は助からず、おとなしく吐け。あ、ウェスリーがついばまれてる。仲間は死んでいく。海でも陸でも哀れだな。まるで虫の羽をもいでるような。お前たちは戦争に負けたんだ。自由になったらこの椅子で死ぬまでお前に電気を流し続けてやる。行って。うわ。四つ数える、息を吸う。四つ数える、息を吐く。これが最後のチャンスだ。次は必ず殺す。村の橋渡し役は誰だ？なんだ？お前を殺すときはお前の犬もあの世へ送ってやる。なあ、あ、なんか取れる。あ、取れた。そんなことがありえた。あ、うお、あ、犬、やめろ。パイプ。貴様の犬は死んだぞ、ルディ。ん、あれ、そっち行ったルディ。え、どうしよう。あ、お、ノー。この野郎、ゴーラ、武器をよこせ。待って、雨がある、そこに弾全然ねえ。これ、いただき。ああ、敵がいる。硬い敵がいる。ほら、よし、やばい、エアロの弾がない。ショックハンマー、下にいるんだな、敵。あ、ライフゲット。向かいの階段。よ、 AR のリロード。弾をよこせ。あ、ボンベンシャスだ。
あ、スコープないのか。あ、スコープあるけど、ほら。スコープにこれどうやって切り替えるんだっけ。で、ボンベンシャーズ、おお、敵がいる。よし、待って、空どうしよう、弾がない、全然弾がない、これもない、なんかないか、体力か、お、ショックハンマーの弾があった、いてててて、よしよし、お、弾めっちゃある、よし、まだいる、全員やったのかな、こっちか、ウェスリーはどこへ、ウェスリーじゃないや、ウェスリー死んでしまったんだ、イエーガーだ、開かない、どうしたらいい、開かない、待って、敵の足音するやん、これで全員か、静まり返った、よし、じゃあ切りがいいけどここまでにしようかな、ウェスリーがやられてしまったけど、あ、ウェスリーに触れる、助けてやれなかったな、拷問されたエージェントは4つ数える息を吸う、4つ数える息を吐くっていうのはウェスリーから教わったことなんだねじゃあやっぱニューオーダー前のストーリーかな、これは。というわけで、次回もまた続きやっていきたいと思います。じゃあ今回はここまでで、はい、ご視聴ありがとうございました。